さん、こんにちは。こんばんは。おはようございます。エースのシャックです。皆さん元気だといいな。今日ですね、BMNSG ベスティのファン、どこですか？見てますか？今回は、マズルの新しいの曲、リアクション動画を作ってみたいです。BMSG、マジで、忙しいね。最近忙しい。花と、BE:FIRST と、マズルも、みんな、新しい曲作ってるよ。本当に難しいじゃん。すごいじゃん。すごいじゃん。もし、ベスティの、ベスティだったら、今月はいい月と思います。はい。でもさ、今回は、マズルのジョーカーっていう曲、見てみたいです。Joker でしょうね。そう、マズルってこと。今回は、今年には、初めの狂気でしょう。最初の狂気でしょう。と思う。多分間違いですけど、そういうことと思います。はい。でもさ、みんな、その前、ベスティだったら、チャンネル登録しないならなんでチャンネル登録よろしくお願いします。でも、一緒に見ましょうね。はい。お願いします。見て楽しみです。お願いします。上ですか？はい。難しいじゃん。はい、ありがとう。みんな、ポーカーできるの？俺、ポーカー。待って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 。何これ？準備できなかった。みんな、なんで言わないで。なんで言わなかった？いつも、リアクションその前、みんな、俺は、リアクション動画、作ってるとき、みんなは、その時ってこと、知って方がいいよ。だから、もし、その動画ってこと、俺に、言ったら、俺は準備できる。でも、今準備できなかった。すごいじゃん。なんで。待って。I need to prepare. I need to be ready. ポーカーやりたいけど。プロデューサーは扱わないでしょ？BMH プロデューサーすげえ。肩振って。What？ おい、やば。強っ。ビーパスと比べるに違うじゃん。違うでしょ？自分のスタイルある。まずは。めっちゃかっこいいじゃん。ハイエナギーでしょ？踊るとか。ビーパーストは踊ってるけど、でも、マズルが、let's go!マズル OK! ちょっと待って。それは、ちょっと、懐かしい気持ち持ってるよ。私、子供時
聴く音楽みたいです。その音楽、その時代の気持ち持ってるよ。いいなぁ。いいな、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 いいな。なんか、ジャスティン・ティンブレイクとか、バックストリート・ボーイズとかの時代みたいです。ああ、ああ、ああ、で、あと、なんか、まずは、なんか、チームとして、なんか一緒に働いてるじゃん。Hey, hey, hey, let's go, Mazo. Let's go, Mazo. Let's go, Mazo. なんかみんな、なんか自分のスタイルあるんですけど、なんか、チームのとして、なんか完璧な、Hey! Uh-oh! What's that? J-O-K-E. Oh, okay, J-O-K-E. Woo! What? What? Yo! Ah! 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 Mazel! Yeah! まずのライブはどうかな。まずのライブイメージ見えるじゃん。めっちゃハイエネギーみたいなライブ見えるじゃん。J-O-K-E-R。えい、えい、えい、えい。J-O-K-E-R。OK。OK。ああ、ああ、ああ。スカイハイは、曲の天才じゃん。本当に曲の天才じゃん。かっこいいバンドいっぱい作るよ。ギャルバンドとかボーイバンドもいいなぁ。ギャルバンドやボーイバンドを誰でも使えるね。いいな。プロデュースバイスカイハイ。タカペリ。スカイハイ難しい。J-O-K-E-R-J。ポーカーやりたいじゃん。みんな、ポーカー、できますか？ポーカーはちょっと難しいけど。すごいな。めっちゃ楽しかった。楽しかった曲。楽しかった動画も。なんか曲は大丈夫。曲は、楽しいですけど、その動画は、なんか、まるで、なんかまるで、動画、あなんか動画見せずには、全然、like, without watching without watchingでも、英語もできない。without watching the video, I couldn't listen to the song. そう、動画と、音楽も一緒に完璧な、なんか完璧な空気、作りますと思います。作ると思います。はい。すごいじゃん !BMSG。みんなの好きな、BMSG のグループは誰ですか？ ?BE:FIRST、花、まず、誰好きですか？俺は、今、花、大好きですけど、好きな BMSG のバンド。わかんない、難しいじゃん。で、みんな、好きなバンド教えてください。でも、チャンネル、ライクバットとして、チャンネル登録しながら、チャンネル登録もよろしくお願いします。でもさ、俺はエースのシャックです。君はプレイズです。見て。ありがとう。じゃあ。